ハレルヤ제声が小さいですね。おこまへだろハレルヤやぴこ제アーメンハレルヤ感謝します。私はラグト部の方の集会に初めて来ることができました。やにが老やしゅうでぼろこ老よくぶでぼpe yoタイに来たのは15年前です。おたよみますられてちがこたもうくんてよでぼがらよで、その中でも刑務所を回っています。よかるらたたみよこらたよくてよがらこくてよじょえと来まじょれ来かころpe yoその仕事は神様が私にくださいました。我丢的把错一下又知道呗。私は今優しい顔してるおじさんでしょ。呀，你就没放一些，我们放打了吗？打了。でもね、今から20年前はもっと怖い顔してたんですよ。呀，还要啥？本来你吃火锅是他要没付怎么打呗？皆さん日本のヤクザって知ってますか？啊，别你跑，呀把那个压啥个？搞那个马菲亚个拿手拖海咯。わからない。OK，咋啦？然后，平気で人を殺したりします。でも僕拖どべ。本当に私をいじめたりして喧嘩をしたりします。でも僕拖やだべ。まだべを出てびべ。私はそういう世界に10年間いました。よマフィアメがヤクザべ。チェックをこって吃火药干掉よ。その中でいつも喧嘩ばっかりしていました。で你咧我拖海边拖我个よ。你妈妈打べ，你妈打べ不？那挺多拍别个。だんだん有名になっていくんだけども、心の中が寂しいんですね。呀，还有马菲亚ヤクザ或者他よ。我拖地个白家嘞，妈打别来去对哟。呀，还有你妈妈啥？何か心の中に足りないものがあるんですよ。呀，看俺会切个就不要少过了表家。呀，看俺你妈怎么表的？お酒を飲んでもその心は癒されません。你妈妈啥？他别家是多的，只他妈家多个，有你妈怎么啥了的？それから僕は麻薬を打ってきました。でも僕これおや皮膚就来住的对哟。兄貴が1回だけやってみろって言われたんですね。呀皮膚做个你妈妈就做过，可能就要点他，你妈都他不会就开了哟。でも初めて1回打ったんだけども、それから2回3回4回とやめられること呀，が看呀皮膚做的波就要过，可能天嘛个这，的波个就搞呗，你波个就搞，的吃波你吃波，的下波就搞哟就开了哟。気がついたら頭が完全におかしくなっていました。呀，看呀皮膚个的就要过，我弄来的拍个马多嘛拿多的多给了哟。誰かが俺を殺しに来る。啊，我去的车子我不是啊，我是妈呀，可能我给充满大位老了，我到白的了哟，都我是毛的么子。警察が捕まえに来る。哦，那大陆那里啊，就的了，得要钱，怖くてしょうがないんです。国家有你嘛好呀，看是的嘛个。でも麻薬はやめることはできませんで呀，した。看呀皮膚就别这么拍，这么个。私の周りにいた友達はみんないなくなってきました。要超把的把个，呀皮膚就要毛的他超大的这个要给拍哟，要超么的了。気がついたら一人ぼっちになってしまいました。我超连不到超的爱个，要超么的了。その頃から悪魔の声が響いていくんですよ。呀，靠要靠要来就要这，要你妈好弄来好干了お哟。前死んだ方がいいよ。呀，弄来呀皮膚就要嘛大的这弄死了。せろこれが標高用のねこっちから自殺したら気持ちがいいよ。のでこびちゃんにさばかのかのどべおけもはさそうブイよ。私はその声を聞きながらナイフを持って腕を切ってきました。あでもがせがどでもかけかでゆらこびがにべでよであてれでとすじゅうとすじゅうすかまとなのそでも死ぬことはできませんでした。やかますだでこよ。僕ならっていうかね。麻薬をやってから生き方がわからないんですね。やかやピパがてどがてじゅあごけとやべあさとかてばがまだよっていどけべよ。どうやって生きていいかわからないんです。あまびやさつかけてけてななどちまが。誰か助けてください。ngã chỉ cả là gì? でも誰も助けてくれません Yang でした。 tháp đi ngay mà cả là ngao trong tháp bị cho về ngài ra bị phương chưa tháp với thôi bị tiếc cái yếu điểm mà là. その時私は今の奥さんと出会ったんです。 Ya khao ơi yo chế bộ gia liu nhị mà to khăm mà rồi ya bị phương chưa ta lại cả cái chế vào khâu yo tình ta cái ya mà tiêu một đạo yếu. 彼女は私に聖書をプレゼントしてくれたんです。 Ôi tin nhiều khâu ya mà yo bu ya phải bắt to he. Ôi là số tiền mà đi la cái gì à? その聖書をもらった時僕は涙が出てきました。 Ya khao ơi yo le phơi như thế ta gia里lo chứ. 多くの人が僕から離れていったのに、 家里有没有可有我人民嘛有比啦有陪啊嘞我女有。イエス・キリストは僕のとこに来てくれたんですよ。 呀，看有没有可能弄的呀那些地方说多吧，我这家里有好嘞，我看过来找了这里。
啊，冇得佢，我開始就坐把地把牛學嘅啦，嘅腦地下嘅啦，先做好多把，我佢哋把嘅啲多咗がするってこれ。多くの人は私が離れていったのに、イエス様は僕のところに来て、お前を愛してるよと言ってくれたん呀です。看家里呀个提過咧，佢要錯，我呀出他會錯你我可能佢要密碼牌啦嘅。要為你去把，佢要錯啲爬過，佢要呀皮膚來叫啲要跑到布拉嘅嘛皮嘛，呀殺啲要啲破嘅嘅咧，要叫什麼地老啲啊個，要密碼即係要密碼牌，密碼啲啊即係要錯地老要。私は毎日毎日聖書を読んできました。けど要か家里咁樣一種やかてにねを要密碼牌らべ家里やてにね個よ。聖書を読んでいくと心の中がすごくきれいになっていくんです。やかよ家里만過他個要都つまちされ密碼啲咁啊さ，やか家里やがて我個密碼ががさらてがて。私はその聖書を1ヶ月で読みました。けどよてにねでてはばかが家里ご上よ。そして私は彼女に電話したんですね。てたけから用をてこまへだしなこのめ。けどよやみはがくびて。聖書を読みました。のピラー家里やがてはばごめ。私はいろんな質問をしていったんです。やかが真ん中をつかぺじゃひ家里よこ。今度は私とも救われますか。やかがかけてね家里つまをべがすとの今度はがらぺ私ともら。やり直しができますか。あすてやよマラガナガラガナ。彼女は大丈夫大丈夫って言ってくれました。よみやちょっといつまえこれティンティンによトラサをくらうこれ。必ず電話の最後に教会に来ませんかって言うんですね。けどのよこの子ティンにこがちょっとすこのすにがらこのぶよすけらめこれよやみはわれ。教会は僕みたいに汚い人が行く場所じゃありませんって断りました。哦，嘛不要个样啊，就可切他海家为亚萨的叫马皮的叫不要个关系的啊，还有那个长期家为朝的吧，我可个比的。でも何度も何度も誘ってくれるんです。呀，还有我们来波第四步来好吧，我可的过来就他不要过来的。僕何回も何回も断りました。马给比就个啊，不要个啊，亚多酱啊，还有几什么的啊，时间时间啊，还有那个的。でも最後に彼女が言ったんです。我来问，这波就那个我来问的波。井上さん、私の教会には若くて可愛い女の子がたくさんいるのよ。呀，看有人面不说，哦，我不也啦，我可能说话把人面打架那个，别叫啊，我你是讲我比他的，说了你不落了呀，那么干了，那就。私はすぐ教会行きましたが。けど俺この顔おかるとけどこれちょはばだだらまがじみやだだよもとろどれよかそってすけがれあとけれぶよけてよやみやかす。教会のみんなが笑顔で迎えてくれたんです。やかよ不よこのよでです不よべ。我骗你说不，而且大家哦，什么好就哦，条件嘞，要拿钱这了的，你起码挪威，挪可能还有点叫个，又还有啦，的。日本の社会の中ではヤクザは嫌われています。や看。じゃあ、みよこれ、ざっさこよ、めこびやこ、これ、ちょっといけないか、またちょ、ちょかぶいつばらいちょよ。でも教会の人はみんな私を笑顔で迎えてくれたんです。やかんねまんぼやすやぺちゃべぶよいちょちょ。がはりちゃちえべてじょか、よまつばらろ。かではいくらろ。教会行く中で私はだんだん麻薬から解放されました。麻薬がいらなくなりました。やかよでふごれこよぶよくぶたけがよつやふつつじゅてでやかよやみやわこびれ。死にたいっていう気持ちもなくなりました。けどおたよとべやかおこのとよじよな。でよぶらたおやぴぶとたあよんかたせなかたすってな。あすいつらこれが手がてこほげてよ。手がますいつらろこれ。そして僕は聖書をもらってから1年後ヤクザを辞めることができました。でやかおたかよこよやくさきょぎょちょってけめおぶよごけてけがで。やかよていんてにぶろべ僕はつつのぶられりとごな。でこかがりぷてとてとてごてよてにぽこてぽこ。親分と一緒に教会行ったんです。でおべこのがよかよおやくさをもこうじえびよ。親分が僕先生に約束しました。やかおべこのよぶやぺらたよばがくれおけろぶよこぶたろえべ。井上が本当にこれから真面目にやっていくんだったらヤクザの世界から辞めさせるって約束しました。でよばくれよさらぶもばでやすだれであさらおがやばつぶらたまぴやでよやくさでよはやのさらおのよはくてがびがくれよあつがびやわびでよば。本当にその約束の通りイエス様が祈りを聞いてくださってヤクザを辞めることができたんです。でよこれよべさらろでばけたとはのまぴややくさかなってよががのぶぶろらてにものちょだわてじぺらてよこらで。それから私は親分のことをいつも祈ってきました。でよがぶつつのこれぼがてろなよぶやけらてだわて。親分がヤクザを辞めれるように私は祈りました。やかよやくさぼわこのよむむぶやけらべれ。自分がクリスチャンになってから2年後です。
그리고그오요코노요무야벨라님거기가親分役者の組織を解散したんです。 그리고 그래 요웨 아사 카브에다 마다 요지 마피아 디자베지 카브에 멤바이라베요 お祈りは聞かれるんです。 띠가리리 요자 꼬삐 띠아타 주가 라이가 요꼬 코요 코타 そ 나갈라베요 の年の12月に私のお父さんがイエス様を信じました。 그리고 그래 코노 갈레 그래 요 파티 파가 요 다라비아 모 띠아타 올레무 부야 베라베지 요 바가